さあ、2月分ですね。一月前の動画の引き続きですけど、引き続き撮ってます、実はね。ちょっとずるいかもしんない。ずっこいかもしんないけど、ね、キャンプどこ行こうかな、どこ行こうかな。2億あるからな。技術工場のオーストラリアか、体力と筋力のアリゾナか、職人育成のアフリカか、肉体強化のアフリカか、違う違う、職人育成のインドか、肉体強化のアフリカか。どうすっかな、アフリカ行っちゃうか。行けアフリカ、 Go to アフリカ。3億も使っちゃった。さあ、今年1年の選手育成の方針が決まってしまうが、まあ大体基本的にこう海外行ったらね、海外で練習するってなったらね、まあ大体こうこういう感じになりますわな。サバンナ、正球と球威、正球と球威、いいね。あ、これはこれはこういうパターン。ちゃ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 、3日やって1日休む、2日やって1日休む、最後に1回分入れる、こういう感じですね。こっちにする方がいいか、コーチ連がいいか、アイアントーキューがいいからね。アイアントーキューは制球が伸びないので、アイアントーキュー向きの選手がいるかどうかにもよりますね。まあ、この辺は関根あたりは変化球を増やした方がいい。もうあのベテランの域に差し掛かっているので、どうしてもこうなりますわな。岩本はまあこれアフリカでいいと思うね。立山はまあアフリカかな。結城はアイアン投球かな。コーチ特殊練習、まだまだ体力欲しいからね。ここもここはちょっと微妙なところだな。まあここもアイアン投球かな。球威と体力、アイアン投球。福森もアイアン投球かな。福森もアイアン投球。変化球全体のレベルアップも測りたいところがあるけれど、あ、十分あるか。原田はいらない、これで OK。 桜井もこれで OK。 正田はどうだろうな、アイアン投球かな。先発型の育成をしていくので、一応これでいいよし、これでよし。カーブを磨きたい感はあるけど、ミラバルはな、ストレートが速ければそれでいいんだけどな。堀田もアイアン投球でいいでしょう。矢野もアイアン投球でいいな。藤本もアイアン投球でいいな。坂東もアイアン投球でいいと思います。 OK、 これでいこう。フォッシュね、どうしつっかな。まあこうでしょうね、まあこうでしょう。うん、まあこうでしょう。あ、あれ？ OK、これで、こう。王はもうあれなんだな、通り越してんだな。まあ、打てるキャッチャーということで。筋力と体力。打てるキャッチャーとしてこれでいいでしょうかね。筋力、体力。相川も、まあ、まだまだ、筋力、体力でいいんじゃないかな。だから、アフリカ練習で。いいでしょう。OK。で、清宮。これもアフリカだな。サバンナ探検を。金子誠は、まあこれでいいね。赤田はどうだろう。赤田はちょっと、守備練してほしい感はあるけど。まあいっか。長打欲しいもんね。フロスト体力あるな。フロストどうしよう。ロストは代打の切り札に育てていきたいから、コーダかな、コーダアップかな。ちょっとフロストの運命を決めそうなあれだな。森本飛距離、
り戻し処理か、肩を座った方がいいような気がするな。あ、サバンナタン、体力あるしな。まあでもいいか、これにしとこう。田中健介は、田中健介はこれでいいね。サバンナでいいね。東出もサバンナでいいね。 OK。 新庄は峠を越した感があるって出てますが、うん、サバンナですね。あ、せっかく特殊なトレーニングができるので、それを中心にしてはいきます。ほい、つぼいもサバ、サバ、サバ。どうだろうな、つぼいに関しちゃ。もうちょっと、まあいっか。あ、みんなバリバリとトレーニングしてもらいましょう。石本はね、石本走ってもらうから、ひたすら走ってもらうから、走力以外に石本にはいらない。稲葉は、稲葉もこれでいいか。平下もこれでよし。島田も、まあとりあえず体力ないんでこれで OK。 見てみましょう。怪我しないで、誰もお願い。あらら、バンド東で、東で終わったやん。もうこのトレーニングの悪いところが出てしまいました。3人も怪我人が。あ、もうあんまりやっぱ31になるともう成長が止まるね。肩と腸だと体力が伸びる。普通の長打トレーニングだな、これ。よう見たら。よく見たら。まあ、普通か。そんなに、そんなになんか、フロストいいな。普通に代打として使えそう。代打ってかもう DH いいかもしれんな、フロスト。左右で切り替えながら。うん。田中健介、肩 A。普通にいい選手になってるな。東でな、東でトレードになそうかな。残酷すぎる、非常な、非常な決断。王もいいね、いいね、いいね。オッケーオッケー。あ、伸びてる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 。あー、これ何やったんだっけ。これはサバンナトレーニングか。制球が多い伸びるって感じですね。体力と球威を高知で、もう狙い通りの成長って感じですね。曇りも狙い通り、球威と制球が伸びてる。これは中継ぎ陣はこっちのトレーニングの方が向いてるよね。制球も伸びるし。正田、ミラバル、ミラバルにこれは失敗したな。球威だけでいいのに制球上げちゃった。堀田よし、矢野よし。なあ、まあこんなもんかな。藤本な、原田と坂東がリタイアと。3人もリタイア。どうなんだろう。3人リタイアどうなんだろう。どうなんだろうな。おい、おい、小笠原、おい。1ヶ月ゲーム。おい、お前、おい。もう3月でした。じゃあ2月分はここまで。